はい、おはようございます。今日もよろしくお願いします。さあ今日もですね、いろんなものをですね、キンキンに今年の金ぶち込んで飲んでいくキンキンシリーズ、これをねやっていこうと思います。よろしくお願いします。さあまずはじめにですね、今日ですね9月9日僕ね誕生日です。ありがとうございます。おめでとうございます。44歳になりました。いや早い、ほんと早いな。まあ、誰もね祝っちゃくんないんでね、せめてね自分で自分だけはね祝ってやろうと思います。さあというわけでね、今日飲んでいくのはこちらです。富士屋のネクターですね。まあ僕はピーチネクターって呼んでるんですけど、こいつを飲んでいこうと思います。これですね、誰からもリクエストが入んないんですよ。で僕初めて飲んだのいつかな、多分4歳か5歳かぐらいの時にね飲んだ記憶があるんですけど、この味はですね、もうその時から僕初恋の相手みたいな感じで、未だにそうですよ。なんかね、綺麗なお姉さんみたいなね、僕はイメージでずっとね持ってます。もう憧れの人ですね、これ。これぶっちゃけますけど、このねキンキンシリーズ、これを入れて飲みたくて始めたみたいなところがありまして、いつかねリクエスト来るかなって待ってたんですけどね、来ないんでね、もう今日誕生日特別な日にこいつを飲んでいきます。さあ今日もキンキンに凍ったジョッキ登場です。キンキンに凍っております。ふう、冷たい。さあやっていきましょう。これはうまいでしょ。これはテンション爆上がりだ。うーわ、これねもう好きすぎてね、僕1年に1本も飲まないんですよ。うーわ、匂いがやばい。トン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 、やべ、そう、やべやべやべ、これはやばいね。じゃあ飲んでみたいと思います。ピーチネクターですね。いただきます。乾杯。あー、ゆっくり飲みたい。なるほど。あー、幸せだなこれ。これ気持ちよすぎるな。これずっと匂ってられるもんね。はい、お疲れ様でした。ね、ずっと本当ね、これ飲もう飲もうと思ってましたけど、飲めずじまい。リクエストがねすごくて、そっち答えること一生懸命やってたら、どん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 こう後回しになって、冷蔵庫に3ヶ月は眠ってましたね。もうこれパッケージもデザインも色も何もかも言うことないですね。でやっぱりですね、この匂いですよ。もうずっとね匂ってられるんで、これはやばいマジで。さあというわけで、今日はですね、僕のまあ初恋的な相手っていうかね、まあ、日本の綺麗なお姉さんみたいなピーチネクター飲みましたけども、明日はですね、僕が18ぐらいの時に出会った金髪のね綺麗なお姉さん、こちらを用意しますんでね、よかったら明日の動画もぜひご視聴よろしくお願いします。はい、では本日もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。これずっとね匂っときます。